幻想郷を襲った夜が明けないという異変。解決に向かった私とアリス。好きかい？うん、大好きさ。なんとその異変はヘイムとスキモヨウカにゆかりが起こしていたことが判明。こうなればゆかりもレームもまとめて全滅してやるしかない。ところがヘイムはいちいち休戦を申してきた。本当の異変は月が偽物にすり替えられたことで、真犯人はこの人間を狂わす栗の中にあるチントン邸にいるという。半信半疑の私だったが、チントン邸の妖怪たちから攻撃を仕掛けられれば反撃するしかない。アリスとゆかり俺とお前に分かれてチントン邸に突入した。先行する俺とお前前にはうさんくさいウサギが現れてチャーシュー麺3つを食ってるうちに、なんだか大変なことになった。一方アリスとゆかりの方もテンってやつに苦戦してたか、ゆかりが隙間を使って助っ人を呼び寄せて片付けたらしい。で私とレームが出会ったのはヤココロエーリンってやつだ。こいつが月をすり替えた真犯人で、魔王様ってやつを月からの追手から守るためにやったことらしい。あちらさんもこれから毎日家を焼こうぜとか言ってるし、こっちだって異変の犯人放置なんか置かないぜ。だからってのはなかなか手強いやつで、こっちの攻撃は全部塞がれて全然通用しない。しかも月の英知がどうとか吹かすだけあって、攻撃の方も半端じゃなかった。私の命も空手の灯火となった。君の信じまっこいせどもおむらは消えない。ああそれなら君の傍らで共に沈めよう。心で気を殺してこれが怪獣か。捕まえちゃえ。今は昔ボルガ博士というものありけり、こんなところよに混じりでバカめを取りつつよろつのことに使いけり、なおばジュラル星人と名を言いける。その竹の中に元光る竹名を一筋ありける。マリサとレームの方は大丈夫かしら。私の切り札はもう一枚あるのよ。あら、お邪魔だったかしら。さくよー、ずいぶん待たされたわよ。吸血鬼とメイド、一体どんな風の吹き回し。隙間妖怪には浪人妖怪を紹介してもらったキリもあるけど、何も月を偽物にすり替えるような鬼ババア。この私自らきついお仕置きをくれてやろうと思っても。さて我々のプレゼントだ。市場の妖怪風情がその思い上がりの対象高くつきますよ。
おまびごとか危機がいたか知らないが、お前の敗北の運命はこのレミリア・スカーレットくん敵に回した時点ですでに決定されていたのよ。さあサクヤ全力で行ってみろ。はい、お嬢さん。発射！久しぶりですね。魔王様、ずっと謝罪したいと思っていたのです。あなたの飲んだ不老不死の蓬莱の薬を作ったのは私、その罪とかは本来私にあります。そのように責任を感じることはありません。気にするな。おかげで私は月とは違う世界を知ることができたのですから、今月への帰参が許されたと聞いてももはや私にそのつもりは、ね、このまま地上で生きてゆきたいと思います。魔王様、本気なのですね。はい、じゃあ僕悪いけど月に帰るよ。ヤコゴロエール待て。お驚いたか、エイリン。このまま帰れると思っているのか。しくしょう、おかしいと思っていたらやっぱり。よーし、お望みとあらば見せてやろう。無事で何よりね。まあな。つまり警官隊は幻想鏡ができる前、50年前からずっとここにいたのよ。大結界が破られたわけではなかったと、お互い取り越し苦労だったわね。あんたと手を組むまでしたのに。そっちも取り越し苦労よ。それなんだって。内と外とを反転させ、外の世界で力が失われるほど内では力が強くなる。一切のことは分かりません。忘れられた妖怪たちの楽園、幻想郷を形作る結界、私たちの最高傑作よ。月からの追っ手のような力ある存在は外からは決して入ってこれない。私はこれから毎日家を焼こうとしていたと。そういうこと。そうか、時々中から隙間を開けるやつはいるけどね。幻想郷のためですもの。そういうのもうんざりなわけ。いい機会だからここで決着つける。ちょっと待った、戦役は私だぜ。一時休戦してるだけなんだからな。あんたまだやる気か。お前うやむやにする気だったの。始まっけん。待て。